我们经常用的成语谚语用日语怎么说？温厚知性、四面相卡、大器晩成、危機一髪、最色兼備、一心伝心、一石二鳥、家人薄命、優柔不断、自暴自棄、運転万里、根も葉もない、急がば回れ、出る杭は打たれる、火のないところに煙は立たぬ、尺分は一見にしかず、どんぐりの背比べ、豚に真珠、胃の中の蛙ず大海を知らず、焼け石に水、晴天の霹靂、急走猫を噛む、家中の栗を拾う、口は災いの角、碁に行っては碁に従え、鉄は熱いうちに打て、火に油を注ぐ、継続は力なり、猿も木から落ちる、顔に泥を塗る。